三円アドバイザーアグリンのアグリンチャンネルです。ご視聴ありがとうございます。今回は秋まき大根の種まきをやっていきたいと思います。今回種をまくのは滝井後輩の大病総太りになります。大病総太りはですね、秋まき大根の中では王道中の王道の品種になります。迷ったらですね、こちらの青首大根の大病総太りをお勧めします。地域によって変わりますが、およそですね、9月中に巻きます。最近ではですね、9月に入っても結構暑いので、あまりですね、早巻きしすぎないのも大切になります。秋巻きはですね、やはりですね、害虫の数が圧倒的に多いので、春巻きに比べると作るのが難しくなります。特にですね、農薬を使わない栽培の場合は、害虫との戦いになりますので、今回お見せするように、防虫ネットはですね、必ず使うようにしてみてください。それでは早速ですね、種をまいていきたいと思います。まく前にですね、簡単に畑の方のお話ししますと、こちらはですね、事前に耕してありますが、堆肥や肥料、元肥は入っていません。大根はですね、直根性になりますので、よく耕す必要はありますが、思ったよりですね、肥料がいりません。私たちの場合も無肥料から始めて、あとですね、追肥をぼかしを1回やります。今回まく間隔なんですが、上間がですね、60センチ、株間30センチの二粒巻きでやっていきたいと思います。まずはですね、60センチ間隔で紐を張って巻き溝をつけます。平側で巻き溝をつけていきます。今回はですね、株間30センチで1箇所二粒巻きをしたいと思います。大根はですね、もともと人参と違って発芽率がいいので、1箇所ですね、二粒巻きか三粒巻きで十分です。二粒巻きでもですね、およそ結果分なしでいけます。例えばですね、1箇所2本出たとしてもですね、後々間引いて、間引き菜で食べることもできますし、そのままですね、大根の場合は1箇所ですね、2本、育てることもできます。ということで、今回はですね、一箇所、二粒巻きでいきたいと思います。通常ですね、巻き穴はですね、種の厚みの約3倍が基本となるんですが、大根の場合はですね、健康性になりますので、深めに巻きます。指のですね、第一関節の深さで穴を開けていきます。株間が30センチ、一箇所二粒巻きで、第一関節の深さで穴を開けていきます。30センチで、1箇所二粒巻きですね。第一関節、ちょっと深めになりますが、穴を開けていきます。こちらが大根の種になります。大根の種はですね、人参などと比べると大きいので、巻きやすいと思います。一つの穴で一粒、一箇所二粒巻きにしたいと思います。それでは巻いていきます。巻き穴が埋まってしまった時はですね、改めて穴を開けるようにしてください。巻き終わったら、覆土と鎮圧をしていきたいと思います。大根はですね、覆土してから軽く押さえるのがポイントです。この方がですね、発芽や生育が良くなります。軽く土を戻して、軽く押さえます。覆土をして、軽く押さえます。
巻き終わりましたら、すぐに防虫ネットのトンネルをします。発芽してからではですね、遅いので必ずですね、種をまいたらすぐに防虫ネットのトンネルをするようにしてください。トンネル用の交換を刺していきます。およそですね、3株に1本、90センチから1メーターに1本、トンネルの交換を刺していきます。トンネルの交換はですね、深さが合わせられるように目安がありますので、そこに合わせて高さを合わせていきます。株元からですね、およそ30センチぐらい離したところに刺していきます。次に防虫ネットをかけていきます。こちらはですね、目合いが1ミリの防虫ネットです。こちらをかけていきたいと思います。端を止めていきます。トンネルをかけましたら最後ですね、裾も必ず土をかけて虫が入らないようにします。軽くでいいので土をですね、その部分、虫が入らないようにかけていきます。今回は、秋巻き大根の種まきをやってきました。秋巻き大根の場合ですね、綺麗な大根を育てるには、害虫対策が必須になります。家庭菜園などで、いわゆる化学農薬から自然農薬で使う方もいらっしゃると思いますが、どうしてもですね、秋巻きの場合は、害虫被害が多発します。うまく農薬を効かせる、もしくはですね、手で見つけて処理をする。そういったのもなかなか大変だと思いますので、やはりですね、種をまいたらすぐに防虫ネットのトンネルをかけるのがおすすめです。この後ですね、元小屋を入れてませんので、間引きの時にぼかし火を一回追肥します。今回はですね、一箇所二流巻きしていますので、間引きをして、間引き菜として食べるか、もしくはですね、家庭菜園であればそのまま2本とも残すことができますので、もったいないなと思ったら2本とも残すのも一つです。秋巻き大根の場合ですね、早巻きも害虫被害が多くてあまり良くないんですが、あまりですね、遅すぎてもこの後寒くなりますので、肥大せずに終わってしまいます。およそですね、9月中には巻くようにするといいと思います。ぜひチャンネル登録をお願いします。動画に関するご質問、ご感想はコメント欄よりお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。